わちましては、被災した事業者が共同で仮店舗を設ける仮設商店街の整備を進めていて、門前町の総持寺通りの3カ所で合わせて11店舗が入る予定です。こうした中、今日の和知摩市議会臨時会で新たに中心部の河合町の2カ所、そして町の町の1カ所で仮設商店街を整備する議案が提出され、可決されました。門前町の3カ所と合わせて、これで市内6カ所に仮設商店街ができることになります。なり合いをしないと、今後の、この輪島に残ってですね、生活するということは難しいということですので、早くその商店を仮設でありますけれども、開いていただくといったことが、今後の復帰復興に向けてのですね、一歩になるのかなと。また市議会では、断水が続く珠洲市の真浦町に向け、輪島市の簡易水道から排水管をつなげる議案も可決されています。